皆さんこんにちは。今回は男子卓球で世界で活躍する張本智和選手のアジア選手権優勝や50年ぶりの快挙、中国の本音や中国選手の現状、早田ひな選手と結婚の噂について紹介します。2024年10月13日カザフスタンアスタナで卓球アジア選手権最終日が行われました。男子シングルス決勝で世界9位の張本智和選手が同3位のリン・シドン選手を3対1で下し金メダルを獲得しました。日本勢の金メダルは1974年の長谷川信彦選手以来50年ぶりの快挙となります。第1セットを11対9、第2セットを11対6と連取し、第3セットは4対11で落としましたが、第4セットを11対5で奪いました。張本智和選手は12日の3回戦を突破して世界卓球の出場権を獲得しました。13日の準決勝では韓国のオジュンソン選手を3対1で下し銀メダル以上が確定していました。今回の張本智和選手に対し中国メディアは張本智和の攻撃を押しとどめることはできなかったと敗戦を認め、張本智和選手を称えていると言います。張本智和選手は勝利の瞬間両手を掲げて歓喜し笑顔が弾けていたと言います。日本の躍進が目立った一方、中国メディアは自国選手が振るわなかった現状も踏まえて報じているそうです。中国メディア新民晩報は張本智和アジア卓球選手権の男子シングルスで初の金、リン・シドンは銀、中国卓球はわずか2冠とのショックを込めた見出しで報じていました。記事では非常に力強いプレーを見せ、第1ゲームで2対8でリードされながら逆転を成し遂げ、そこからどんどんと勢いを増した。リン・シドンは第3ゲームを取ったものの張本智和の攻撃を押しとどめることはできなかったと張本智和選手のパワー勢いを表現していました。中国は今大会男子団体と混合ダブルスで金メダルを獲得しています。銀2つ銅1つも取りましたが、それでも同メディアは今回のアジア選手権で芳しい戦績を上げることができずと卓球王国らしく厳しい評価だったといいます。最も活躍したのがリン・シドンであったと称えていましたが、その19歳も張本智和選手の前に屈した形となりました。男女ともにチャイナスマッシュから厳しい日程をこなしていたこと、パリ五輪で金メダルを獲得した選手が欠場していたこと、ボール卓球台の違いに影響を受けたことなどを不振の理由に挙げていますが、外国人選手と中国選手との間の距離が次第に縮まっていることも認めざるを得ない。とりわけ日本、北朝鮮、韓国などの若い選手はすでに中国の第一線にいる選手と拮抗する力を持っていると他国の実力も認めていました。また同国の専門メディア卓球ネットの記事では、日本は3種目で優勝し今回のアジア選手権の最大の勝者となったと表現しています。張本智和選手とリン・シドン選手の試合については、双方とも相手を十分研究し準備をしていたものとみられ、試合が始まると2人は間髪入れずに極めて質の高い打ち合いを開始したと描写していました。第1ゲームで一時は6ポイントリードを奪ったリン・シドン選手ですが、記事ではそこから明らかに守りの姿勢に入ってしまったと指摘されていました。その後に逆転されて1ゲームを先取されたことで、第2ゲームにはリンが明らかに心理的影響を受けており大量のミスを犯したと精神面で及ばなかったとしていました。ネット上の中国ファンからは、張本はついに意義ある優勝を勝ち取った、素晴らしいことだと思う、アジア選手権は何といってもWTT の試合などとは重みも異なる、中国卓球は非常に厳しい状況にあると思う、新人がまだしっかり育成されていないなどとコメントが書き込まれていたといいます。一方で卓球女子に対しては、中国女子団体は決勝で日本に敗れ女子シングルスではベスト4に1人も進めないまさかの展開となっていました。中国女子代表の金メダルゼロは1972年にアジア卓球連合主催の現行大会となってから初の出来事だといいます。女子代表チームの惨敗は中国国民にショックを与えたといいます。
今大会にはパリ五輪団体金メダルのメンバーであるチンム選手、世界ランキング3位とワンマンユ選手、同2位がエントリーせず、絶対エースのソン・エイサ選手、同1位は出場したものの極度の疲労と怪我のため女子団体決勝で敗れた翌日に大会棄権を余儀なくされていました。ソン・エイサ選手は国内屈指の人気を誇るだけに、パリ五輪シングルスで銀メダルを獲得した後は国内のイベントに駆り出され、メディアからも引っ張りだこだったといいます。大会だけでなくビジネスと休む間もなく、ソン・エイサ選手はボロボロだったそうです。今大会は開幕の前日まで母国で開催初年度を迎えたチャイナスマッシュで優勝したその足でカザフスタンへ入っていました。パリ五輪で同様にメダルを獲得したチンム選手とワンマンユ選手は今大会を回避する中、ソン・エイサ選手は中国卓球の顔としてフル回転しているのが現状です。代わってオウ・ゲイテキ選手、同4位とチェン・シントン選手、同6位の実力派コンビが大役を担いましたが、期待にそう活躍を見せられず、張本美和選手ら日本勢に圧倒されてしまう形となりました。女子だけのメダル数で比べると、日本が金に、銀に、同1で5個を取ったのに対して、中国は金1、同1の2個に甘んじる結果となりました。中国スポーツメディア、双方体育は由々しき事態だと捉え、中国女子卓球にとっては屈辱的で恥ずべき惨敗だと銘打ち、アジア選手権の52年間において初めて金メダルを一つも取れずに大会を終えたのである。マリン監督や協会サイドのマネジメントには大いに疑問が残ったと主張していたといいます。さらに同メディアは、確かにチンムとワンマンユを欠き、ソン・エイサも怪我で離脱とベストメンバーではなかったが、改めて選手層の脆弱さを露呈した格好だと指摘していました。その上で、4年後のロスオリンピックではソン・エイサが27歳、ワンマンユが29歳、チンムは34歳だ、世界の覇権を維持できる保証はどこにもない、トップ3に依存し続けたツケが回ってきていると論じていました。今大会でも韓国、インド、北朝鮮などの新興勢力が躍動していました。とりわけ北朝鮮は新星キム・クムヨン選手が団体戦でソン・エイサ選手を撃破し、シングルス決勝でも張本美和選手を相手にゲームカウント3対1で勝利して初優勝を飾っています。アジアのライバルたちは激しい突き上げで絶対女王中国の足元を揺るがせたのです。双方体育はマリン監督は大会前にゼロからスタートしたいと話して選手層の底上げを狙ったが、特別に何かしらの意図を持って取り組んだわけでもなく、まさに金メダルゼロのスタートとなったと皮肉り、後継者が育っていない事実は深刻で、マリンのみならず協会全体が技術革新、戦術と分析、人材育成のあらゆる面での進化を促さなければならない、危機感を持って真剣にだ、このままでは新たな競争の波に飲み込まれてしまうだろう、中国女子卓球にとって大きな分岐点だと警鐘を鳴らしていました。そんな兄弟揃って大活躍の張本智和選手ですが、卓球の実力だけでなく可愛い選手としても有名な日本卓球女子を牽引する早田ひな選手との結婚説が浮上しているといいます。実際は何度もペアを組んでいる2人ですが、現在のところ卓球以外でのツーショットや熱愛報道などは出ていません。ただ張本智和選手は早田ひな選手の3つ年下で、2024年8月現在で21歳です。少年だった時とは印象が変わり、大人の男性に近づいてきましたよね。今後2人の関係が発展していくのかどうか注目が集まりそうですね。いかがでしたか。今回は男子卓球で世界で活躍する張本智和選手のアジア選手権優勝や50年ぶりの快挙、中国の本音や中国選手の現状、早田ひな選手と結婚の噂について紹介しました。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録高評価もぜひお願いいたします。それではまた。